ろはい、皆さんこんにちは、マラです。今日は、私の大親友が大阪から福岡まで遊びに来てくれたということで、今から家に帰ります。マラさん、はい、お昼寝1時間ちょいしたんですけど、まだ出ないですかね。もう眠いです。今日も眠そう。おはようございます。はい、ちょっともう半年ぶりの再会で会ってもうすぐ爆睡しちゃいました。1時間ぐらい寝る予定だったのが2時間。もうちょっと会う前にドキドキしすぎて準備しすぎてちょっと疲れてたみたいなので、今日はちょっと一回休んでから今からビーチに行きたいと思います。でちょっと私のニキビやばいんですけど、今から準備していきます。下地を塗ってこれどこの T シャツですか？これどこのでしょうね皆さんお買い上げくださいね。はい、お願いします。ちょっともうこのマラさんがニキビがやばいとのことなので、コスメデコルテのかの有名なやつですね。お願いします。もうこれで赤み消えてるし、ナマステですね。私ほくろが多いのにニキビ頭できたらもう顔が。大丈夫？かわいい？ありがとう。かわいいのよ。はい、でちょっと時間を置く。そこをこう崩さないように丁寧にファンデーションらしいです。じゃあでは今からちょっと定着させるために置きます。どうしよう。右に前にもできたらなんか何でも得てもう変えるだけやしね。そうよ。じゃあこれにしよう。ちょっと茶にするけど。やっほー。今から、桃地浜ビーチの方に、桃地浜シーサイド桃地の方に行きたいと思います。で、ビーチでご飯も食べて、でちょっと今日はゆっくりめに写真撮ってエンジョイして、で明日と明後日頑張りたいと思います暑いけどね。私の可愛いでしょモンゴル語で言おうかな。まあね、それもさ何言ってるか分かりませんこの前なんか一回覚えたくない？忘れた。あさってあかりとちょっとモンゴル料理とか作って、あかりにミルクティー作ってもらおうかな。無理さっきの話で忘れたなんか私ちょっと福岡引っ越してきてちっちゃな夢があるんですけどちっちゃな夢があるんですけど、ちょっと福岡タワーはちょっと誰か大切な人と登ってみたいなっていうちょっと目標を抱えて生きてますさあ、いつになることいつになるかな。いつになること10年後かなかも。登らないかもしれないね登れないかもしれない登れないかもしれないですけど、ちょっとまあじゃあ祈っときます。ありがとうございます。ちょっとまあ登れるように、まあ、努力はしないけど、まあ、頑張りたいな。運命を待ちます。しばらくできないに1票私も1票もう多分再来年ぐらいじゃないかな、できたとしても。何歳よ。いやもうやめてやんマジでも本当にやばいんだって。じゃらららら私の夢ですねあと少しで着きます。うわ、美人。お姉さん、お姉さん、お姉さん、はいちょっと電話番号ください090今日天気がめっちゃいい感じですね。お姉さん、お姉さん彼氏いますか？もう絶対聞かれる。いねえよ夢はありますか？いねえよいねえよ。もう私と福岡タワー行きませんか？
ちゃ綺麗です。動画です天気がいいので写真撮っていきたいと思います。私の髪の毛どうですか？めっちゃ短くなったけど、でもこうしとったらなんか全然切ったって分からんな。ここは結構ご飯屋さんとかがいっぱいあって、そうそうそう、あそこだけど近くで写真撮って入ったらさ、お前ら来とれやん福岡タワー、ちょっと来て、下からやばいって、ハトして私あかりのこと好きなのにハートしてくれんの綺麗。やばいやばくない？いやもう全然わからん。いやそれあかりで壊れたらどんだけボロいね写真を撮ってくれているんですけれども、ちょっとちゃんとポーズしてもらちょっと厳しいよ。ちょっとそんなに体感ないからセッティングできた。はい、カモン早くしろマジやば。雲来てるよね傘持ってないけど大丈夫かな。ないよね、降らんよね。もう雲がもうすごい。まあでも絵に描いてあるような感じの美しさです。ちょっともう今写真撮影会頑張ってます。今日はこんな感じの食べます。あかりがサラダ食べます。で天気がめっちゃ悪くなって台風が来そうなぐらいで結構傘持ってきてないからちょっと心配。結構人もいるから、でも天気予報的に雨が降るって書いてなかったんで大丈夫かな。いただきます。疲れました。ちょっともう2人とも疲れてて、まだ7時なのにもう帰って寝たい。もうねビュー帰ります。今日の福岡タワー綺麗。疲れた。7時で眠いってもうおじいちゃんやおじいちゃん、いやおじいちゃんおばあちゃんよりやばくね。確かに1日目終了。帰って寝ます。おいとまです。やば、もうブス